ジャズ喫茶バリレラのおいちゃんです。こんにちは。今日は特定のリーダーがいないレコードなんですね。ですけれども非常にいいレコード、おすすめのレコードです。今日のレコードはこちらになります。はい、アルバムタイトルは一応ダウンホームリユニオンですね。ダウンホームリユニオン、まあ、リユニオンですので、再会、最終号といいますか、そういった、ことになるかと思います。ダウンホーム出身ですよね。はい、そして細かくここに、書かれています。ヤングメンフロムメンフィス、つまりメンフィス出身のメンバーが集まって、セッションをするという、そういったレコードになります。まあ同郷の人たちでやるというのは、まあ、よくありますね。例えばフィラデルフィア出身のメンバーであったり、あと、まあ、シカゴアンズですね、シカゴ出身の人たちが集まっている、あるいはデトロイト、モーターシティのデトロイト、あるいはカンザスとかですね、そういった、レコードあります。その一つにこのメンフィス出身のミュージシャンがセッションをしたレコードです。そのメンバーがこちらに8名書かれています。はい、読み上げましょうか。ブッカーリトルがいるというのはちょっと特徴的ですね。あとジョージ・コールマン、それからチャールズ・クロスビー、ルイ・スミス、つまりブッカーリトル、ルイ・スミスというトランペッターが2人入ってますね。それからフィニアス・ニューボン、ピアノですね。それからジョージ・ジョイナー、カルビン・ニューボン、カルビン・ニューボーンというのはフィニアス・ニューボーンの弟ですね。そして最後、イントロデューシング、フランク・ストロージャー。まあ、強いて、主人公というとこのフランク・ストロージャー。彼のアルトサックスですね。彼のアルトサックスが前面に出てくるという。曲によっては登場しないミュージシャンもいますので、はい、フランク・ストロージャーのアルトがですねすごくいいです。白人であるんですけども非常に黒っぽいアルトを吹く人ですね。MJT というグループがあったんですけども、そこのメンバーにもありますね。非常にいいアルトサックス奏者です。そしてブッカー・リトルが いるんですよね。ブッカー・リトルとルイス・スミスというこの非常に澄んだ音色の綺麗なトランペットを吹く2人ですよね。はい、が入っています。それで A 面2曲、B 面2曲なんですが、今日は A 面1曲目のデューク・エリントンの Things ain't what they used to be、昔は良かったねという放題がついている曲ですね。この曲にしました。ソロを回していくんですけども、どのソロもすごくよく、密度のですね非常に濃い演奏なんですね。ギュッと締まった、お聞きになれば分かると思います。音もいいですし非常にいいレコードです。これは持っていても損のない非常にいいレコードかと思います。ではこのダウンホームリユニオンから Things ain't what they used to be をお聴きください。ジャズアイオ。
ー。